私たちはシャモニーから最終訪問地ジュネーブに来ました。午前中自由行動だったのでレマン湖畔を散策しました。ジュネーブがスイス連邦に加入した時の記念碑です。この方はジュネーブ出身の画家でしょうか。イギリス公園です。観光船の船着き場がありました。大聖堂です。ルソー塔です。
ルソーの像です。ルソー塔の中です。ブルングスウィック公爵廟です。